本日はお忙しい中お集まりいただきましてありがとうございます、それではただいまより女子プロレスザ・ドリーム&フューチャー第1回ジュニアオールスター戦の記者会見を行います。若手選手たちが指導に集まりまして、自分たちの今まで築いた鍛えた肉体あるいは技術、そういうものを発揮して新しい時代の選手として成長してくれればと、こういうふうに思っておりますので、よろしくお願い申し上げます。メンバーももう自分のところは出たんですけれども、まだタッグを組む相手が決まってないんですけど、その人指名になるかどうなるか分かんないんですけど、その人に失礼にならないように、ね、手を一日も早く直して メインを張るのにふさわしい試合をしたいと思います。気力にやりましょう、はい。さあ、それでは今回のジュニアオールスター戦、皆さん各団体を代表してということなので、抱負を述べていただきましょうか。ガイアジャパンは旗揚げしてから1年を迎えます。ジュニアオールスターではその1年間の成果を出し、他団体選手のすべてを吸収して明日のレスリングをしたいと思います。 FMW として胸いっぱいのプロデュースをしたいと思います。今からすごい楽しみにしています。恥ずかしくない試合をしていきたいと思ってます。自分たちだけの興行なんで楽しくやりたいっていうのがあるんですけど、でもその中でもやっぱりジュニアの中でも全勝が一番だっていうのを見せつけたいです。自分たちから明日の興行ということでどれだけお客さんが集まるかとかいろいろ不安もありますけど、皆さんを楽しませるよう一生懸命頑張ります。平成3年組の同期と試合で絡むことがあるので、そっちの方も期待していただきたいと思います。5月18日ぜひ応援してください。ユニコメーションコーナー終わります。ありがとうございました。今までのように演歌しましたが、ジュニアオールスター戦は他の団体には、そしてそこに座っているガイアの皆さんには絶対に負けません。頑張ります。本来プロレスというのは無差別級でやるべきですが、最近は60キロ未満の選手も非常に増えてきていると。またこの人たちが3W のベルトに挑戦するとしても、実際問題は体力的な差で圧倒されておると、この人たちにやっぱり日の目を見る機会を与えてあげたいというふうな感じから、スーパーライト級というのを作ったわけでして、今回ガイアジャパンさんの方からですね、上松選手をなんとか入れてくれと、やらせてほしいというふうな申し出がありまして、2人で初代王者を決定戦をやるということに決まりましたので、よろしくお願い申し上げます。 3WS スーパーライト級のベルトができたということを聞いたときに、まだ歴史がないベルトだと、あくまでも、真っ白なベルトであり、これからそのスーパーライト級の夢を乗せてきっといろんな歴史を作ってくれるベルトなんじゃないかなと思いました。この小さな選手たちも頑張ってくれるんじゃないかなという夢を乗せてですね、今回上松俊恵をガイアジャパンから推薦し、いいファイト絶対できるだろうという確信を持ってお知らせに来ました。
第1回ジュニアオールスター戦女子プロレスドリーム&フューチャーただいまより開催いたします。出場全選手入場。それではここで本日の対戦カードを発表いたします。第1試合ジュニアオールスターオープニングバウト15分一本勝負、ガイアジャパン中野千尋沼尾牧江組対 LLPW 青野恵子沖野さゆり組。第2試合ジュニアオールスターセカンドバウト20分一本勝負、JWP 天野理恵子対 JD ザ・ブラディ・フェニックス。第3試合元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント1回戦20分1本勝負、ガイアジャパンシュガー佐藤対 FMW 神林亜希。第4試合元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント1回戦20分1本勝負、全日本女子プロレス元気みさえ対 IWA ジャパン市木きよこ。第5試合元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント決勝戦20分1本勝負、第3試合の勝者対第4試合の勝者。第6試合ジュニアアイドルフェスタ20分1本勝負、全日本女子プロレス深川由美 JWP 元谷かな子組対 JWP 八木ひろみ FMW 中山香里組。第7試合全女 VS JWP 三大シングルパート1 20分1本勝負、
全日本女子プロレス椎名由香対 JWP 宮崎由紀。第8試合全女 VS JWP 三大シングルパート220分一本勝負、全日本女子プロレス鞘遠藤対 JWP 宮口智子。第9試合全女 VS JWP 三大シングルパート3全日本ジュニア選手権試合20分一本勝負、チャンピオン全日本女子プロレス田村佳子対挑戦者 JWP 久住智子。第10試合全女 VS ガイアスターティングオーバー20分一本勝負、全日本女子プロレス前川久美子谷井マウス組対ガイアジャパン加藤園子長島千佳代組。第11試合セミファイナル 3WA 世界スーパーライト級王座決定戦60分一本勝負、全日本女子プロレスチャパリータアサリ対ガイアジャパン上松俊恵。第12試合メインイベントザ・ドリーム&フューチャースターイズボーン60分一本勝負、全日本女子プロレス玉田理恵ガイアジャパン里村芽衣子組対 LLPW 大向井美智子 JD 白鳥千佳子組。以上全12試合を行います。ネットにどうぞご期待ください。それではここで選手を代表いたしまして最年少16歳ガイアジャパン里村芽衣子選手に選手宣誓をお願いします。先生、私たち30選手は女子プロレスの夢と未来に向かって第1回ジュニアオールスター戦を成功させるために全力で尽くすことをここに誓います。1996年5月18日選手代表ガイアジャパン里村芽衣子。最後に選手全員によりますサインボール投げ入れを行います。それでは出場選手の皆さんサインボールを客席に投げ入れてください。それではサインボール投げ入れ、それでは選手の皆さんボールを客席へどんどん投げ入れてください。史上初のジュニアオールスター戦全12試合を行います。ネットをどうぞご期待ください。以上で入場セレモニーを終了いたします。選手退場。全日本女子プロレスをはじめとしましてなんと女子プロレス団体7団体がこちら大田区体育館に集結いたしました。しかもですね、戦いを繰り広げますのは明日を担うジュニアの選手たち30人です。全日本女子プロレスオフィシャルビデオシリーズ、今回は記念すべき第1回ジュニアオールスターの模様をこのビデオで完全ノーカットでお届けしてまいります。解説はいつものように全日本女子プロレス広報部長のロッシー小川さんです。よろしくお願いします。はい、お願いします。小川さん、歴史的な今日は1日ということになりますね。そうですね、はい、昨年の12月に企画しまして、はい、実現まで半年かかりました。半年、はい、うん、今日はですね、各団体やっぱり 2年後3年後の女子プロ界を背負って立つ、はい、選手がもう集まってますんで、うん、そうですね、やっぱりダイヤモンドの、ね、原石がもうリング上に、うん、散りばまってるという、はい、たくさんあります、はい、そうですね、まあ、この大観衆でですね4800人よく入りましたけれども、どのお客さんもですね明日のスターはねここで見つけてほしい、うん、そうですね、女子プロ版のこれスター誕生だと思いますので、スター誕生、はい、なるほどなるほど、やっぱりみんな、ファンの方が一人一人、はい、やっぱり明日のね女子プロカーを、うん、
背負う選手を、なるほどね、やっぱり自分で探してもらいたいと思います、ね、そうですか、はい、まあ全12試合も今回は組まれているわけですけれども、小川さん一つ挙げるとするのは、まあ、どの試合もね非常に見どころたっぷりだと思うんですけれども、小川さんどうですか、特にこの試合というのは。やっぱり最後の試合がやっぱり鍵を握っていると思うんですよ。そうですか、玉田、はい、里村対大向井白鳥という戦ですか、はい、あとですね、新設された CW 世界スーパーフライ、スーパーライト級の王座決定戦も、これはもう新しい伝統を作るという意味では見逃してないと思います、うん、そうですか、まあとにかくですね全12試合明日のスターをねあなたも探してほしいと思います。いよいよゴングであります。女子プロレス界の夢と未来が込められた第1回ジュニアオールスター戦のオープニングバウトに抜擢されたのはガイアジャパン中野千尋、沼尾真希恵両選手です。それでは中野選手、栄えあるオープニングバウトですが試合に臨む意気込みをお聞かせください。会場に来たお客さんにガイアと自分をアピールできればいいと思います。LLPW の青の沖野組に対してガイアジャパンとして何を見せますか。ガイアジャパンの凄さを見せたいと思います。はい、それでは沼尾選手、大会に勢いをつける意味でも、このオープニングバウトは重要な役割ですが現在の心境をお聞かせください。ガイアらしさを忘れずにガンガンぶつかっていきたいと思います。中野選手とのチームはすでにガイアジャパンのリングで披露していますが今日はどうですか。タッグは初めてじゃないので力を合わせてぶつかっていきます。はい、じゃあオープニングバート頑張ってください。青コーナーは LLPW 青野恵子、沖野さゆり両選手です。それではまず青野選手、オープニングバートだけにスタートダッシュしたいですね。はい、初めから、気迫だけは負けないようにぶつかっていきたいと思います。それでは沖野選手とのチームワーク、そして対戦相手のガイアジャパンチームについてお聞かせください。関節技では負けないと思ってるんで絶対負けません。はい、続いて沖野選手、平成グレン隊に加入しここのところ急成長が目立ちますが LLPW 魂を見せてくれますか。はい、LLPW 魂というよりもグレン隊なんで思いっきりヒールに徹したいと思います。はい、ガイアジャパンとの対戦について抱負を語ってください。多分自分が一番下なんですけど、でも自分の中では負けてるものはないと思うんでガンガンいきます。はい、それでは頑張ってください。
本日の第1試合ジュニアオールスターオープニングバト15分一本勝負を行います。ナコナ LLPW140 パウンド沖野さゆり、同じく160パウンド青のけいこ、赤コーナーガイアジャパン130パウンド沼尾まきえ、同じく135パウンド中野千代さあ、記念すべきオープニングマッチであります。ジュニアオールスターオープニングバウト15分一本勝負、中野沼尾対ガイアダバンですね。そして LLPW 青の沖野のタッグということであります。そして前半戦はですね、ゲスト解説者としまして JWP 山本代表にお越しいただきました。山本さん、はい、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。JWP ね、オープニングマッチは絡んでませんですけれども、はい、どうですか、あの JWP の代表の立場としてあのこの試合の見どころは。いや、非常に興味深いですよね。そうですか、はい。まあもちろんですね、このガイアジャパンと LLPW とはですね、今平成グレンカ隊とそしてあの、まあ、やり返したいということでね、あの構想を繰り広げているわけですけれども、まあ、こちらの方のジュニアの方でもですね、当然熱いものはですね、お互いのチームに逃げたぎっているんじゃないか、そんな気がしますけれども、さあまずは黒のコスチューム沼尾がちょっと捕まっているのか。おっとダブルのドロップキックだ、 LLPW チーム。さあそしてこの沖野さゆり、まあ、この選手は小川さん、はい、早くも平成グレン隊入りをですね、まあデビュー間もなくすぐに表明したということですけれどもね。そうですね、ジェンヌゆかり選手が謎の失踪をしまして、はい、急遽抜擢された選手ですよね。なるほど、キャリアが多分今回一番なるほど、まあもちろんですね、この大舞台ですのでそんなねことも言っていられないということで連携を見せてくれるんじゃないかとは思うんですが、さあその青の、まあ、LLPW としてはですね、この大型新人ということで期待されて久しいわけですけれども、すごく上半身の厚い選手、素晴らしいですね、はい、さあ豪快なボディ、さあそしてカウントは2です。おっとうまくスクールボーイで固めていった。さあ一方のこの中野なんですけれども、あ、そうそう、沼尾なんですけれども、まあこの選手はご存知のとおりキックがね、まあ得意としているわけで、長谷川崎への高校の後輩に当たりました。はい、そうですね、はい、まあ修行にですね、まあ出たりなんかはしているんですけれども、おっとその得意の蹴りが出ていった。おっと蹴り足を掴んだ青野、やっぱ対抗戦らしい雰囲気ですよね、はい、ちょっと技はお互い決まらないですけども、山本さん、この、はい、ガイア勢はどうですか、普段 JWP やってみて。そうですね、やっぱりすごくガイアの選手の気合も入り方も息の良さというのがやっぱ結集してますよね。ですから JWP の選手とは本当にいいライバルで競い合ってるんで、今日はそのまあLLPW が当たるんで今度はどういう戦いをするのか逆に楽しみですよね。なんかお互いの意地がすごい出てますよね。そうですね、でこの沖野選手も僕初めて見るんですごく興味深いですね。なるほど、さあ今度はガイアジャパンチームがスープラトンの攻撃だ。さあお互いに蹴り合っていって、さあ今度は中野が、でも今回 LLPW の体がでかいですからね、うん、ちょっと圧倒してますよね。横浜アリーナの全日本女子対 JWP の時もそうだったんですけども、やっぱり感情が先走りますね、このクラスになると。そうですね、なるほどなるほど、また初対決っていう、うん、感じで噛み合わないところがまた、うん、まあ、また興味深い、はい、面白いですよね。新鮮というか新鮮ですけど、うん、今回レフリーがガイアジャパンの伊藤選手、伊藤レフリーが、はい、はい、ね、もちろんこのビッグマッチはね、レフリーもいろいろと緊張するでしょうからね。さあリング上は中野とそして沖野のねちっこい
攻防ということになります。お互いちょっと感情的になってますね。マウントポジションを取ったこの、おっと、こちらこの辺りもかなり感情むき出しの中野の張り手が今沖野の後頭部を見舞っていったわけですが、この辺りのねちっこい展開は JWP 対ガイアにはないものですからね、面白いですよ。どっちかと前場に近いものじゃないですかね。もう髪の毛のつかみ合い、わあものすごい、これはですね感情むき出しの両者のファイトであります。さあ意地と意地がぶつかり合っているのか。山本さん、はい、こういったですね若手の中でもですね、はい、こう団体の看板を背負う的なですね意識っていうのはどうなんですかね、はい、この感情むき出しっていうのはやっぱりこの団体間のそういったこう看板あの、まあ、それもありますけども、やっぱりですかね、はい、いやお互いにやっぱり若いですよね、だから計算なしで突っ走りますよね。なるほど、そうですね。この沖野選手は結構大胆ですよね、うん、そうですね、いや普通ねこんだけキャリアがされるとやっぱり仕掛けられないですけど、そうですね、なんとかですね引き寄せファンの中野のマウントポジションからの攻撃だったんでしょうか。おっとローが入った、沼尾の強烈なローからフロントのスリーパー、フロントショックスリーパーだ。なんかちょっとあれですね、展開が変わってきましたね。そうですね、はい、新日本とユニタが初めて横浜アリーナで安城が何がこのあれですね、アルチメットチックな展開に今なってますよね。これがまあジュニアのまあ選手のね良さっていうか、なるほど、そうですね、逆に言うと弱点なのかもしれませんけど、あニュートラルコーナー釘付けで2位を見舞っていこうといったところを逆に返された。さあそして青野のパワーサッポーだ。おっとこれあたりはガイアジャパン魂か仕草魂なのか。おっとこの体格差をものともせないしないこのジャンピングニーがヒットした。自信持ってますね中野選手も。中野のファイト素晴らしいですね。このあたりタッチワークもだんだんガイアペースになっていくのか。おこれ長打ち打ち込みですかね、はい、おっと顔面ダブルのキック。もうなんか思わぬ展開になってきましたね。そうですね、でも中野千尋はまだこんなもんじゃないですよ。なるほどなるほど、やっぱりLL さんとの戦いの中で一つのガイアの色がやっぱり消されつつありますね。これガイアがどう自分たちの方に持ってくるか興味深いですよ。さあ体格差では圧倒的に上回っているこの LL タック。ああちょっとこのタイミングはどうか。ドロップキック、この奥の体大きいですから結構面白い存在になりそうですね、はい、このドロップキックは強烈だ。沼尾がたまらず苦悶の表情。おお3連発いくのか。躍動感が溢れてきました。なかなかあれですね、この60キロの体重をもってして軽快な動きを見せているこの沖野さゆり。おーっと危ないぞ、カウント2。もっとあるような感じしませんかね。そうですね、はい、やっぱり全体で鍛えられてるんですかね。なるほど、さらにウェイトアップをしている可能性ありますよね。ああ張り手合戦、この辺りはやはりこのジュニア戦士感情と感情がむき出しになっていく。おお今度は蹴っていくぞ沼尾。いやでもいい展開ですよ、やっぱりね着場差がないとやっぱり対抗戦ダメですから。まあひょっとしたらですねこの、まあ、上位陣の対抗戦というとですねかなりこう何度も何度も展開されている部分ありますので、この若手の対抗戦が当初の、ね、対抗戦のこの緊張感というのは逆に醸し出しているようなそんな気がしますね。オートダウンか。おー沼尾の全日本キック打ち込みのですねキックでダウンを奪った。おっと青野が今パスを入れに入ったのか。あーおっとドラゴンスクリュー、青野がなんとドラゴンスクリューを2連発。ガイアジャパンここで形勢はまた逆転してしまうのか。しかしその今痛めた足でさらに後頭部へキックを担っていった。ダウンワン。さあもう一回2度目のダウンが起きたより、さあ危ないぞ。スリーフォー。エプロンではもちろん LLPW の遠藤あたりの顔が見えるわけですけれども、おっ
ドラゴンスリーパーでした。グラウンドでのドラゴンスリーパー、しかし山がすかさず入っていった。この辺りのストンピングは重量感抜群であります。ちょっと外野勢がなんか、なんていうんですか、正統派みたいな、そうですね、熱くなってますね。ただこの辺りのあの予期せぬ技がどんどん出るのが外野のいいところですからね。なるほど。でも今日の LAPW の2人も頑張ってますよね。そうですね、あの予想外のなかなか連携もいいんじゃないですか、小川さん。そうですね、あの正直言ってあまり試合見たことないんですけど。なるほど。なかなかいい選手ですよね。さあこの青野も体重を利しての攻撃、なんといってもこのねパンプアップされた上半身は大物の予感十分であります。さあそしてブルドッキングヘッドロック。さあリング中央ちょっと大の字は中野千尋どうか。おっバックを取って、あーこの辺りのフォロー、高フォローは沼尾、危ないぞ。カウント2、またしても形勢逆転か。一時も目が離せない展開であります。おっと、おーこのままアバラシショールドに帰っていった。さあそして青コーナーからボディープレスはカウントどうか。出荷10分経過、10分経過、あっという間の10分経過であります。ちょっとガイアジャパンの選手との評価がいいですよね。その分 LLP ラボの若手は評価あまりないんで結構見直しましたよね。これはうまいぞ。サンボ仕込みか、膝十字であります。くるっとうまく回転して膝十字がため、あそしてしかし LLPW 沖野、あこういったフォローの仕方もまたなんて言うんでしょうか、重量チームならではという感じがいたしますけれども、しかしちょっと今中野が足を痛めたか。これも珍しい、オリジナリティのある合体技が次々と飛び出してくる。危ないぞ危ないぞ、青の危ない、膝蹴りに決まった。中野千代天候石化膝十字、10分40秒、10分40秒、膝十字が始まり、中野千尋選手の勝ち。山本さん、沼を負け、試合前とはまたちょっと予想が違ったようなね、おっと展開でしたけれども、ああ我慢がならない沖野、どうしたんでしょうか。今首に何かを引っ掛けて首を締めるようなね攻撃を見せましたが、お客さんは今の沖野選手の声にブーイングしてますけど、はい、あれがヒールですからね。そうですね、あの沖野はね、これはあの自分がね、あの要するにそのヒートを買ったことはね誇りにすべきですよ。なるほどなるほど。おちょっと待ってください。青野も今沖野に対して、ああここは LLPW の正規軍とグレンタイの間でまたしてもまた展開が微妙になってまいりましたけれども、ああ LLPW 同士もこれはですね喧嘩別れということになるんでしょうか。三者三様入り乱れるリング上は今沖野がですね憤懣やるかたないといった表情でそそくさと一人控室へ帰っていったわけであります。まあ試合の方はしかしガイアジャパンチーム、まあ最後は小気味よい動き、そして本格的な感じ方膝十字で LLPW 青野からギブアップを奪った一戦でありました。ジュニアオールスターオープニングバウト勝利を飾りましたガイアジャパンの中野千尋選手、そして沼尾真希恵選手です。お二方、今日対戦しました LLPW の、2選手手応えはどうでしたか。今まで JWP の選手とか FMW の選手と対戦して全然なんかタイプっていうかスタイルが違うなって戦ってみて思いました。やっぱり全然他団体というか JWP とは何回も当たってるんですけど LL は初めてなんですけど全然スタイルが違いました。かなりの体格差があったと思うんですがその辺についてはどうでしょうか。見た目でお客さんとかに大きいから多分こっちが負けちゃうんじゃないかっていう表面だけとかの判断はしてほしくなかったんでどうしてもこっちガイアが勝ちたかったっていうのがすごい強かったです。沼尾選手は沖野選手をキックでダウンさせましたが手応えはどうでしたか。やっぱり一回蹴ってもやっぱ向かってくるんでやっぱり目つきが違ったんでやっ
は本当に入れてやろうと思って何回もやったんですけど。最後の膝十字は狙ってましたか？はい、あの膝十字にこだわるっていうか関節で必ず取ってやろうと思ってたんで取れてよかったです。それではこれからの抱負を一言ずつお願いします。ジュニアオールスターを機会に前場の選手とかいろいろな団体の IWA の選手とかとも対戦していきたいと思います。やっぱりいろんな人と当たって自分の蹴りをやっぱいろんな人に受けてもらいたいです。はい、どうもありがとうございました。惜しくも敗れはしましたが、激しい戦い、素晴らしい試合を見せていただきました LLPW 青野恵子選手、そして沖野さゆり選手です。お疲れ様でした。振り返ってみていかがでしたか？振り返るも何も、とにかくかつく別に言うことは何もないです。青野選手、ガイアジャパンの中野選手、沼尾選手、手応えはどうでしたか？普段うちの LLPW の先輩とかの蹴りを受けててもすごいダメージがあるんですけど、蹴りとかもそれほど強くとかなかったんで、自分自身もちょっと関節技を勉強して負けないようにまた中野選手とはまたやりたいと思います。それだけです。はい、じゃあこれからお二方に一言ずつ、これからの抱負をいただきたいと思います。ヒールになってまだ浅いんですけど、本当今度当たるときは本当に顔面キックで絶対鼻血どころじゃ済まさないような顔ボコボコの試合をしたいです。1年間まだ来年あるとすれば出させていただきたいんで、まだまだ練習して来年また違う自分を出していきたいと思うんで、まだまだ練習してまた次出てきますので、その時はよろしくお願いします。はい、頑張ってください。ありがとうございました。ジュニアオールスターセカンドバウト、赤コーナーは JWP の天野理恵子選手です。それではお聞きします。尾崎選手との付け人問題にも決着がつき、心晴れやかでの出場となりましたね。はい、この問題が解決するまではすごく全然というか気持ちがブラディ・フェニックスさんとの試合の方にあまり向かなかったんですけれども、いい時期に解決したんで集中することができたので良かったと思います。はい、それでは対戦相手のブラディ・フェニックス選手に対しての知識あまりないと思いますが、 JWP のトップバッターとして何を見せたいですか？JWP でそのままやってきたことをこの場で出せたらいいと思います。はい、頑張ってください。ありがとうございます。青コーナーは JD が自信を持ってお送り出します。ザ・ブラディ・フェニックス選手です。出場選手の中で最もデビューが新しいですが、試合に対する抱負をお願いします。JWP の天野選手はサブミッションが得意ですが、どのような戦いを見せたいですか？はい、それでは頑張ってください。We'll be right back.
試合ジュニアオールスターセカンドバウト20分一本勝負を行います。青コーナー JD 所属135パウンドザ・ブラニーフェニックス。赤コーナー JWP135 パウンド天野理恵子。レフリー笹崎克実。さあ第2試合です。ジュニアオールスターセカンドバウト20分1本勝負、 JWP 天野理恵子対 JD ザ・ブラディ・フェニックスのシングルマッチであります。山本さん、はい、JWP まずはこの天野理恵子が出てきたわけですけれども、はい、そうですね。どうですか試合前の表情とかは山本さんご覧になりましたか？そうですね、そんなに緊張もしてなかったんで。そうですか、まあ、大丈夫だと思うんですけども。なるほど。まあしかし対するはですね、この JD のザ・ブラディ・フェニックス、はい、どういった情報をですね、まあ、天野は入れているか。この前の名古屋の中村スポーツセンターで JD の興行があった時に、はい、八木ひろみと元谷花子で、はい、出させていただいたんですけども、まあ、その対戦対象は白鳥近くとこのブラディ・フェニックス選手だったんですけども、はい、思ったよりもやっぱりいい選手ですよね。なるほどなるほど、はい、まあ、まあ、謎のベールに包まれた謎のマスクウームということですけども、はい、お前さん、そうですね、どういった、まあ、異色の組み合わせですよね、はい、なるほど。片やどっちかというと格闘色の強い天野選手と、はい、フェニックスというね、謎というかマスクマンですからね。だから、まあ、逆に言うと予想外の展開になると思うんですけど、うん、なるほどね。さあまずは静かな立ち上がりになるんでしょうか。手4つの体勢、天野選手も付き人問題もね、肩をついたみたいで、そうですね、軽やかですよね。そうですね、やはり山本さん、はい、ボリショイに勝って付き人問題が解決してですね、そうですね、かなり気持ちの中で吹き切れた部分ってあるんですか？あ、かなりあると思いますよ。そうですか。あ、ドロップキックとか天野の位置がですね、はい、すでにもう若手から若干中堅っぽいところまで来てますんで、なるほど、確実にやっぱりいい試合をお客さんに提供しないと、天野の場合は、うん、なんていうんですか、一つの役目を果たすことにならないと思うんですよね。なるほどね。さあその天野、どういったね試合をこの超満員の大田体育館のねお客さんの前で披露してくれるんでしょうか。対するは JD のザ・ブラディ・フェニックスであります。このフェニックスは3月に一応、まあ、デビューしてるんですけども、はい、おそらくまあその日がそのフェニックスとしてのデビューだったと思うんですけども、はい、やっぱりかつてやってた選手じゃないかっていう感じはするんですけども。なるほど。っていうのはやっぱりね、若手本当のド新人の動きではないですから。そうですね、はい、それは JD 生え抜きの新人ということではなく、どこかでやっていたかもしれないということですかね、まあ、あと名前がブラディ・フェニックスですからね、はい、主張のように、はい、まあ、蘇った選手じゃないですかね。なるほどなるほど、まあ、そのあたりもですね、憶測は飛び交っているわけですけれども、天野がですね、これはアルティメットバリー、足をきっちりとフックして浮かしておいて首を締めるというね。なんか膝をブラディは結構痛めてみたいですよね。両膝かなり分厚いですね、はい、これは、サポーターをしているんですけれども、さあホールはカウント2、カウント1で入って跳ね返していった。まあ、今回のジュニアオールスターは初対決を中心に組んでますんで、まあね、若手ですのでね、はい、当然初遭遇というのは、ね、たくさんあるわけですよね。まあ、JWP と JD というのも交流はしてますけども、はい、まあ、この組み合わせもね、もちろん初めてですから。そうですね、はい、まあ、そういった意味でも、まあ、第一試合もそうだったんですけども、新たな緊張感というのがね、ちょっと対抗戦で忘れかけ始めていたそのピリピリした緊張感みたいなものがかなりこの今日の大田区体育館には伝わってきているんじゃないか、そんな気がしますけれども、そういう意味では先ほどの殺伐としたムードとは一転して、うん、割と、まあ、技術の攻防っていうんですかね、うん、どうですかね、これ探り合いという意味合いもあるんですかね、あまりこうラッシュをかけませんね、はい、お互い。まあ、当然お互いですね、手の内をまず下がっていこうという上等手段なんですけどね。天野の場合は、はい、
非常にそのデビューした時からですね、宮口と2人でちょっと他の新人とは対決したところがあったんですけども、なるほど、それだけに逆にあのその良さに落ち着いてしまう危険性があったんですよね、それがこの一連の尾崎のスケルト問題で、はい、あのまた一つちょっと天野がブレイクしたところがありますので、はい、あの感情をどんどん表に出して頑張ってもらいたいですね。非常に落ち着いた選手ですね、天野選手は。さあ場外に今落としていった天野、ただ JD も2人しか出てませんから、はい、これ JD の意地というかね、はい、JD とは何だというのをやっぱり示してもらいたいと思うんですけど、なるほどなるほど、まあ、当然もう一人ね、白鳥近くはこれメインのタッグですのでね、はい、実はこのそういった意味ではこのシングルでね示すことが非常にこの重要ですよね。さあこのブラディ・フェニックス、天野の様子を伺って最後に出ない、さあラッシュをかけていくのが天野理恵子、まずはストマックに2位を当てていった、ロープにフルートを見せて狙い合った、しかしこれも返していく、あうまく丸め込もうというところ、この辺りは先方お互い研究しているのか、同じような展開に今エビで丸め落としたところ、ああうまいぞ、この展開はうまいか、ああスリッパーをうまく返した、後頭部へラリアット、さらにもう1回、さあそろそろお互い感情があらわになっていくんでしょうか。やっぱ天野としてはなんか意外な攻撃をされてるっていう感じじゃないですかね。そうですね、どっちかというと自分が得意ですからね、はい、今はブラディ・フェニックスも JD としてはやっぱ白鳥のリーが今休んでますから、はい、まあ、続くジュニア選手ですから、うん、やっぱり進化を発揮したいですよね。試合時間5分経過、5分経過、フォアローブレイク、まあ青コーナーそして赤コーナーには、まあ、お互いのですね同僚が今見守っているわけですけれども、山本さん JWP 若手は勢ぞろいしますね、青コーナーね。そうですね、はい、もう一つ一つの試合が全部勉強ですからね。なるほど、今足を捉えましたね。そう、大丈夫ですかね。うん、結構サクッといったかもしれませんよ、はい、まあ膝が悪いということでちょっと心配ですけども、はい、アクシデントなければいいですね、はい、さあニュートラルコーナー、あーちょっと左膝ですかね、押さえているのは。さあニュートラルコーナー何があるんでしょうか。あーっとこの高さ十分だったんですが、ちょっと滞空時間が長すぎたのが、ちょっと仕掛け早すぎましたね、うん、なるほどなるほど、そうですね、もう一度ニュートラルコーナーに、今度はどういった展開か、おあこのままくるっと丸めていく、この辺りも天野のお得意の戦法であります。あーその後にすかさず膝十字だ、あー先ほどちょっと痛めたかと思われたブラディ・フェニックスの左膝であります、もろにその負傷部分を攻めていく、この関節技有効的ですよね。あとはもうガッチリ決まれば一瞬で取れると思うんですけど、ちょっとしかしね位置が若干ロープに近いか、ただブラディこのままで終わったらね何のため出てきたか分かりませんから、はい、一つ頑張ってもらわないと。そうですね、しかしサードロープにもう少しで手が届こうというところ、しかしまだ今度は天野はまたこれは裏アキレスのような形に技を移行していった。ここでやっとローブレイク、まあ、ここまでは一進一退なんですが、どちらかというとペースはやはり天野が常に握っているような、まあそんな展開ですね。ハーフパッチですか、これは。ハーフパッチですね、はい、さあカウントはどうか、カウント2、今度はさあボディースラムを叩きつけておいて、またホールダー振り切って返していく、天野が優勢であります。今日の第2試合、JWP 天野理恵子対 JD ブラディ・フェニックスの一戦。あしかしエルボーで返していく、ちょっと勢いないですねブラディの攻撃で、はい、そうですね、さあロープに振ってドロップキックだ、やや低空で、しかし右足はしっかりと顎の先端を捉えていた、ドロップキックもう一度ロープに振るが、ここは返されてしまった、おっエルボー合戦か、エルボー合戦か、うん、ブラディ・フェニックスどうしても技がつながらない、そういった攻防になっています。いや、やっぱお互い短期勝負の方がいいと思いますよ、これは。ははははは、うん、そろそろこれは勝負に出た方がいいということですか、そうですね、それは。うん、なるほど、ブラディ・フェニックスも膝をやってますから、うん、
天野としてもこれはじゃあラッシュをかけるチャンスであり、はい、はい、ポイントですかね。山本さん、天野どうですか、かなりまだ慎重に見えるんですけれども、このあたりというのはいかがですかね。はい、あの逆にちょっと攻め手にやっぱりあぐねてますよね。なるほど、まあそのあたりもちょっと初対決ということがですね、天野の気持ちの中で、まあ、結局何をさ、はい、されるかわからないんで、ちょっと慎重になってますよね。なるほどね、徹底した、しかし膝狙いということになるんでしょうか。天野ちょっと拮抗した攻防になってきたか。これはちょうどリングややロープ際、かなりしかし長時間食ってるところ危ないですよ。なんとかロープブレイクしたいブラディフェニックスであります。体を反転させてロープに手は届くかというところ、しかし天野はまだなんとか体重をかけているが、ここでやっとロープブレイクだ。試合時間10分経過、10分経過。さあこの後天野がどういったラッシュをかけていくのか。さあ張り手張り手張り手、やっとここでお互い火がついたのか。おお、張り手が捨てんだ。もうそろそろ温まったところですからね。そうですね、あ、ちょっと今天野が張り手を食らってクラクラっとしたようなね表情を見せましたけれども、あ、このあーすごい張り手、大丈夫か、危ない危ない危ない、おー、かろうきてロープに手が届いた。ブラディしぶといですね。あー、天野がですねちょっと先ほどの張り手でガクッと落ちたような、そんな印象ですけれども、大丈夫か。ニュートラルコーナーからのミサイルキックを天野がキャッチしたが、キャッチして膝十字だ。これを呼び込んだのか、狙っていたのか、天野リエコ膝十字をまたしてもかけていく。やはり膝に爆弾を抱えているのか、ブラディフェニックス。一気に形勢逆転というチャンスだったんですけれども、またしても膝を取られてしまった。サードロープになんとか右手が手に届いたブラディ・フェニックス。天野もねここで一気に畳みかけられないところがね、今日はどうも。おー、ダブルアームスープレックスだ。これはブラディの18番ですか。はい、そのままフォールに行きますね。しかしちょっとポジションが悪かったか。そしてロープ青コーナーに登ってミサイルキックは完璧にヒットした。1回転してしまった天野ですが、あー、もう1回必要にこの膝十字にこだわる天野玲子。おっと、あー、ギブアップだギブアップだ。あー、2試合続けて膝十字決着であります。12分5秒、12分5秒、この膝十字固めにより天野英子選手の勝利でございます。やっぱり一つのものにこだわってましたからね、天野選手は、ね、はい、まあ都合4回あるいは5回やったでしょうかね、この膝十字攻撃。あ、しかしどうですか、天野の表情はもう一つ晴れないような、そんな気がしますけれどもね。あー、なるほどね。ちょっと残念というかですね、煮え切らないようなそんな表情を見せました今天野理恵子。さあ一方やはりちょっとね膝の調子が悪かったのか、必要な攻撃に最後はギブアップをしてしまったブラディフェニックス。お互いしかし試合後はノーサイド、握手をがっちりと交わすわけであります。まあ両団体とも明日を担う未来のジュニア選手であります。まだまだね将来ね、はい、戦う機会たくさんありますから、まあ今後の展開もあるかもしれませんからね、はいはい。山本さん、はい、天野選手とファイトいかがでした。そうですね、あの天野のいいところは全然出てないですね。全然出てない、全然出てないですね。これは厳しいですね。反省点ばかりですね。反省点ばかりですか、はい、まあそのあたり天野の方も今日は尾崎選手もどっかでですね、きっとこの試合を見ていることでしょうから、何かそういったアドバイスがあるかもしれません。今日の第2試合、天野理恵子は膝十字固めでザ・ブラディフェニックスを下した一戦になりました。ジュニアオールスターセカンドバウト勝利を飾りました JWP の天野理恵子選手です。非常なまでの膝狙い、ザ・ブラディ・フェニックス選手と戦ってみていかがでしたか。
JWP の勝ったことは嬉しいんですけども、 JWP の名に恥じないような試合をしようと思ったんですけども、もっと、もっと自分の意識を、意識っていうか、もっと自分がしっかりすれば、よくわかんないんですけど、よかったなって思いました。これからの戦いを期待したいんですが、抱負を一言お願いします。これからも頑張りますので、よろしくお願いします。膝の負傷をして出場されました JD のザ・ブラディ・フェニックス選手ですが、今日対戦しました JWP の天野選手、いかがでしたか。かなり、膝の具合が悪いようです。コメント求めることができません。しかし、今回この対戦したことで、これからこの今日の悔しさをバリに戦っていってほしいと思いますが、これからの戦い、何か一言抱負がございましたらお願いします。はい、じゃあこれからも頑張ってください。元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント1回戦、赤コーナーはガイアジャパンシュガー佐藤選手です。今大会の直前にリングネームが元気が出るテレビで命名したシュガー佐藤と改名しましたが、ちょっと恥ずかしいです。恥ずかしいですか。はい、対戦する神林選手とは一度タッグを組んでいますが、シングルでは初対決、女子プロレス予備校の卒業生として意地の張り合いを見せたいですね。まだ自信がつくまで当たりたくなかったですけど、当たることになったので負けないように頑張りたいと思います。はい、じゃあ頑張ってくださいね。はい、青コーナーは女子プロレス予備校から FMW に入団した神林亜希選手です。最近は猛毒隊だけでなく団体対抗戦に出場するなど、 FMW 注目のルーキーと言っていいですね。まだまだ実力不足なんで、これからつけていきたいと思います。パワーで売る神林選手にとって佐藤選手はどんな相手ですか。この間はタッグを組ませていただいたんですけれども、今日は佐藤だか塩だか知らないですけども、ちゃんこにして食ってやるっていう気持ちで頑張ります。はい、頑張ってください。試合元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント1回戦20分一本勝負を行います。
青コーナー FMW180 パウンド神林亜希。赤コーナーガイアジャパン140パウンドシュガー佐藤ウリトミラン。さあ第3試合であります。第3試合から第5試合まではですね、元気が出るテレビの女子プロレス予備校出身者がなんと4名トーナメントを繰り広げるわけであります。第3試合シュガー佐藤ガイアジャパン、そして FMW 神林亜希のシングルマッチ。まずは1回戦、神林がラッシュをかけていくのか。ああ巨体折りしたボディープレスだったんですけれども、しかしうまくシュガー佐藤が返していった。ドロップキックから体当たりであります。おっと、意地と意地がぶつかり合っているのか。やはり同じこの元気が出るテレビというね媒体から出ていったこの2人であります。相撲タックルの同士打ちの迫力。小川さん、はい、今から3年前ですか、日本テレビの現在のテレビの中で、まあ、そういう、ね、企画がありまして、はい、ボクシング予備校っていうのは先にありまして、はい、そこはね、飯田選手とかが世界タイトルに、ね、飯田選手ついに世界タイトルまでね、だから、まあ、そこまでなってもらいたいですよね、この出身者には。神林選手はなんかあのイーグル選手のイーグル沢井選手の小型版みたいな雰囲気ありますよね。まあこの相撲タックルはね、得意中の。おっと、これはハイアングル。今のドロップキックは高さ十分でしたね。この体格からしたら信じられないジャンプ力であります。2人は一度ガイアジャパンの1周年興行であのタッグを組んでるんですよ。なるほど、はい、はい、シングルはもちろん初めてということですね。でシュガー佐藤というね名前になってますから、はい、これは元気が出るテレビで、まあ、卒業するときにつけられた名前なんですけど。なるほど、はい、まあ、デビュー当時は佐藤としえというね、はい、名前で、しばらくやっていたんですけれども、この後シュガー佐藤と改名いたしました。この模様は日本テレビの元気が出るテレビでもあの映るんですよ。なるほど、はい、なるほど。で決勝ではですね、はい、山本小鉄さんがね、あの校長であるはい、レフリーをさばいてくれるということは。そうですか、はい、それはそれはまたそれもね一つ見どころでありますね。小鉄さんも随分ねこの予備校としてはですね、この選手をしごいていたわけですけれども、まあ、新日時代のね鬼コーチと言われていた山本さんが復活かとね思わせたね、そんな一戦でもありましたけど、合宿でもあったんですけれども。あと佐藤選手は、はい、合同オーディションっていうのがあったんですよ、はい、各団体の。その時一応全場が指名したんですよ。あ、そうですか。その時はまだ、まあ、中学卒大学だったんですかね、はい、結局全場に入らないで外野を選択したという。あ、はい、なるほどなるほど。そうしますとやはり長代仕草ということなんですかね。やはりさあそのシュガー佐藤が腕を取った。まあしかし小川さん、綺麗にですね4団体ね、1人ずつ今日は出場するわけですけれども、まあ元気が出るテレビから出身した出身のですね4人の女子レスラーが、まあくしくも団体を4つに分けてですね、まあこういった対抗戦という形でトーナメントやるというね、最初はタッグということも考えたんですけど、なるほど、これだったらせっかくですから、ね、その中でナンバーを決めようという、うん、なるほどね。ただこの4人がねまだ先今後も4人がちょっとライバルになってくれればありがたいんですけど、はい、山本代表どうですか、この佐藤選手と神林選手。僕はシュガー佐藤選手は割と好きなんですよ、うん、あのタックル非常に得意ちゃうの知ってましたんでね、神林選手のタックルは試合開始早々に見れたんですごく嬉しいですね。なるほどなるほど。神林選手も FMW の数少ない女子正規軍の選手ですからそうです、ね、ちょっと株を上げたいですよね。お、この辺りもですね、細かい動きも最近はこの神林得してきたわけであります。なかなか神林選手、体型からこう想像できないぐらいこう流れるような綺麗な動きですね。そうですね、そうですよね。さあ左腕を取った。あと普段はなんていうんですか、シャークス選手とか、はい、とやって揉まれてますからね、うん、やっぱ度胸はありますよね。まあ、今回は FMW から神林と、そして中山がね登場するわけですけれども、
サーバーとも言った豪快なボディアタック、綺麗ですね。もうボディアタック一つですね、はい、物体が飛んできたような感じですけどドッと湧きましたけれども豪快であります。さあさすがのシュガー佐藤もちょっと恥ずかしか、おっと逆水平、なんかほんと一生懸命さいいですよね、はい、お、なんでしょうか、なんでしょうか、ダブル AR 風気を思わせる。あ、そしてさらにモンゴリアンチョップか、おお、ドット湧いてきましたね、これはさすがのシュガーもタジタジであります。あ、サイドバスターを狙うというところ、うん、神林のファイト、これはすごいですね、何かね、この今までこんないい試合見たことないですよ。あ、そうですか、この辺りも対抗戦効果なんでしょうか。お、あーっと、うまいぞ今のは。一回うちの元気ミサイトやったことあるんですよ、はいはい、AMW の大阪大会で、はい、その時はやっぱり新人っぽいなっていうのは ありましたけど、はいはい、今日はだいぶこう良くなってますね。なるほどね。あ、しかしシュガーが得意のネックブリーカーでうまく、あ、モンゴリアンチョップを狙ったんですがあっさりと切り返されてしまった。カウントどうか。試合時間6分経過。なかなかしかしこの神林はですね豪快なんですがちょっとどこかこうコミカルにも見えるそういった動きが、お、ワンハンドバックルですね。ほほほ、でもどの団体を選ぶんでもなく当初は元気が出るテレビの女子プロレス入りしたんですからね、はい、そういうのはやっぱりちょっと面白いですよね。お、ほほほ、これはですね、あ、いや、おっと、あ、これは、まあ、FMW ですね、あの神風という技がですね非常に流行っているわけですよね。まあその形に非常に似たんですがちょうど対角線にポーンと投げていった。さすがパワーのあるこの神林ならではの技であります。思わぬ広いものという感じします。思わぬ広いもの、はい、なるほどなるほど。やっぱりこの大会はですね、はい、やっぱりダイヤモンドの原石がね起こってますから、はい、それをねみんなが発見する大会だと思うんですよ。なるほどね。まあ今くしくもね小川さんの言った言葉というのは、まあこの4800人の会場の皆さんがね、あ、これは思わぬものをね見つけたぞと、はい、まあそういった今ね印象を受けているんじゃないでしょうかね。ああ、佐藤がうまく体を返して逆さ抑え込み、やっぱり体重がある分あの隙を突かれちゃいますね。そうですね。この辺りもどうですか、山本さん、この体からはですねちょっと女子版のバンバンビガロみたいですね。何があるか分かんないですね。なるほどなるほど、これはまたうまい表現。まあ佐藤もですねこのガイアジャパンの中ではあの大型の選手なんですけれども、うん、やはりこの神林辺りになるとですねこういった大型の選手ガイアジャパンにはいませんのでね、ちょっと攻めあぐんでいるそんな感じがいたします。神林なんか動きが憎めない動きしますよね、神林は。なかなかあとあの表情がね、はい、豊かですよね。ボディスラムやっとこさ投げたといったそんな感じであります。さあエルボー落としていってシュガー佐藤、さあやっとここから佐藤らしさが出るんでしょうか。ニュートラルコーナー、トップロープだトップロープだ、バランスをうまく見てダイビングエルボーはトップロープからカウント、危ないぞ神林、神林ダイビングエルボー一発で沈んでしまった。7分54秒、ダイビングためによりシュガー佐藤選手のフォール勝ち、よりまして赤コーナーシュガー佐藤選手決勝戦進出でございます。さあこれによりですねシュガー佐藤の決勝進出が決まったわけでありますが、まあ倒れながらもちょっとキャンバスを叩いて悔しがるこの神林、まあ小川さんも先ほど言われたように非常にこれ神林見えないものが今まで見えなかったものが見えてきましたね、はい、この試合で。山本さんどうでした。いや素晴らしいですね。素晴らしい、いや神林選手のファンになってきましたね。そうですか、今日の元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント1回戦はまずはガイアジャパンシュガー佐藤が勝ち進んだわけですが、なんといっても FM の神林の魅力が爆発した一戦でありました。元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント1回戦、赤コーナーは前女の誇る大型ファイター元気ミサイ選手です。
それでは元気選手、元気が出るテレビから元気というリングネームが付けられたそうですが、このトーナメントではその名前を象徴する意味でも優勝したいですね。はい、元気が出るテレビ出身の4人の中でも自分が一番早くデビューしてるんで必ず優勝します。対戦相手の一木選手とはもちろん初めての対決、何かメッセージがありましたらお願いします。非常に楽しみにしてるんで、今までの成長してきた自分たちぶつけ合えればいいと思ってます。はい、頑張ってください。そして青コーナーは4人目の卒業生、 IWA ジャパンを代表して市木清子選手です。 IWA ジャパンが女子の大会に初登場、それもジュニアオールスター戦というチャンスが与えられましたが、せっかくの大きなチャンスをいただいたんで、勝ち負けよりも自分らしさを出せるように頑張りたいと思います。女子プロレス予備校出身の4人が集まったことに対して感じることも多いと思いますが、前場の元気選手ととの対戦が、迫ってきましたが、大きいんで、はい、頑張りたいと思います。はい、じゃあ頑張ってください。はい、ありがとうございました。第4試合、元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント1回戦、20分一本勝負を行います。青コーナー IWA ジャパン120パウンド、市木清子。赤コーナー全日本女子プロレス150パウンド、元気ミサエ。レフリートミーが、さあトーナメントの1回戦もう1試合です。元気ミサエ全日本女子プロレス、そして IWA ジャパンから単身でやってまいりました市木清子のシングルマッチであります。この市木選手は今大会の隠し味ですから、はい、隠し味、女子プロレスのこういうね大会は IW ジャパン初参加ですから、はい、そうですね。おっと、このまあ強振をですね鼓舞するような、まずはまさにアンドレ・サッポーか、あるいはヒガンテ・サッポーかと言わんばかり。ああ、そして今度は市木がニュートラルコーナーセカンドロープにね登って高さをアピール。市木という選手もファッショナブルな選手ですね。はい、はい、まあ、ご覧のようなコスチュームね、ひらひらがたくさんついているんですけれども、
どうですか山本さん。はい、菊池選手はもう僕にとってはカルトヒロインですからね。カルトヒロインやはり、こういう場所に出てきてくれたのは本当にありがたいですね。なるほど。本当できれば元川選手にも出てきてほしかったんですけどね。なるほど。もう一人のね、おっと、まずはこれは場外の展開か。さあ一木が何を見せるんだ、何をやってくれるんだ一木清子。セカンドロープだ。これはしかし失敗か。あ、しかしうまく、あ、見事なプランチャー攻撃であります、うん、でもね、このやろうとする姿勢がいいじゃないですかね。まあ今三角跳びをね狙ったんですけれどもね、はい、しかしまあ失敗にめげず、うん、見事なプランチャーを見舞っていきました。おそらく女子プロレスのファンで初めて一木選手を見る人もいると思うんですよね、うん、はい、ですので本当絶好の機会ですよね、このプランチャーは。まあ一木としてはもう本当にチャンスですよね。さあ一方の元気みさえ、まあその名の通りですね、元気が出るテレビから、出てきたわけですから、元気という名前にしてしまえと。まあ今まで渡辺美咲でやってきたんですが、元気がないということでね、まあいろいろと言われ続けてましたんで、元気美咲となった途端に小川さん、元気になりました本当に。最近はすごい元気なんですよ、はい、必ずね、名前コールされますと、ちょっとワンフレーズね、ワンフレーズのパフォーマンス、はい、本社にも登ってですね、お客さんにアピールするという。どうもあのフレーズは誰かが横で吹聴してるような感じがするんですがね、仕掛け人がいるような感じがするんですそれはね、ないですよ。ない、うん、本人実績になってますよ。あ、それは素晴らしいことですね。あと上半身がやっぱりたくましくなってますよ。そうですね、やはり昔はこの線がかなり細かったんで、あれですか、徐々にこれはね肉付きが良くなってきて、パワーサッポーもいけるぞと、まあそういった形になってきましたよね。まあ当然この長身折りしたサッポーに磨きをかけてあるわけですけれども、はい、三田彦選手も身長が同じです。同じ身長でね、まあ先日ですね、横浜文化大使館でシングルマッチがありましたね、はい、三田選手との、まあ、なんて言うんでしょう、摩天楼対決が実現したわけですけれども、まあさすがにね、試合の方は当然まあ三田がですね、元祖摩天楼の意地を見せたわけですが、元気かなりこれ出てきましたね、三田に。元気は最近ね、はい、表情がいいんですよ。あ、うん、なるほど。さあボディスラム一つとってもこの元気はですね、なかなか長身からですので威力があります。腕を取ってちょっと一木が攻め込まれてきたか。一木選手はね、普段男子の団体でやってますから、はい、いろんなスタイルのプロレス見てると思うんですよ。ですのでそういう意味ではキャリアはね、やっぱり見てる分のキャリアはあると思うんですよ。なるほどね。だからそういう意味では何が出てくるかなっていう楽しみはありますよね。そうですか。まあ一木選手の場合は、まあ、女子プロで言えば大変失礼ですけど、若干こうマイナーなところにいると思うんですけども、はい、IWジャパンという団体自体はですね、これまで数多くのお客さんを動員していると思うんですよね、はい、ですからそういう意味ではすごくお客さん慣れしてるっていうか、堂々としてますよね。なるほどなるほど。そうですよね。まあ昨年はですね、川崎球場でもですね、うん、まあ超満員のお客さんを集めての興行がありましたので、まあ当然その中でも一木選手試合をしてますのでね、うん、だからこの大会によって IW ジャパンという団体が女子のね、はい、大会に名乗りを上げてくれましたから、うん、やっぱ今後もね続いていってほしいです。なるほどね。まあ女子のオールスター戦としては今回は7団体というのはね、この IW ジャパンが入って実現したというか、過去最多というね7団体の集結ですから、まあこれからの展開非常に楽しみになってくるわけであります。この IW ジャパン第2回も来年もあると思いますんでね、はい、その時は元川選手もぜひ出てもらいたいですよね。なるほどね。あ、しかし前日の選手と一木選手が戦うとはとても思わなかったですよね。なるほどなるほど。本当にこれはもう僕の中では大変な夢の対決ですよ。これはそうですか、さすが。そうですね、うん、女子プロレス美女マニアのですね、山本さんも一押しのこの一戦でありますけれども、本当に女子プロ界は何が起きるかわからないですよね。全くその通りですね。おっとカンパーナか。まあこの辺りもですね、長身を利用してのこの元気みさえの、ああ豪快に振り子のようにですね、一木の体をブンブンと振り回している。これ先日はね、井上京子とタッグで戦った時に、はい、おかずを奪うように5分経過。まあなんともこの辺りね、以前のね、この渡辺ミサイでしたら考えられないその攻撃ですよね、はい、さあ元気がロープに振って、ああ一木がうまく
ボディアタックで返していったニュートラルコーナー、逆に振り返して、あー得意の出るか出るか、アトミックドロップだ。女子プロレスラー数ある中にこのアトミックドロップを得意技にしているこの元気ミサエ、豪快であります。おフライングメイヤーですね。一木がフライングメイヤーで返しましたよ。さあロープをうまく使って、あー高さ十分綺麗ですね。一木の技綺麗ですよ。はい、何かこうですね、女の子らしいコスチュームでひらひらっとこう宙を舞う姿はですね、なんともこの山本さんマニア好みという感じがしますけれども、どうですか。いや、すいません、僕今一木選手に見とれてしまいました。見とれてしまいましたね、今山本さん。いや、あんなに綺麗なあのボディアタックやると思わなかったんで。なるほど、一瞬ちょっと、すいません。いえいえいえ、はい、なんかルチャーの香りがしますよね。そうですね、はい。お、腕を取って、あ、横から飛びつきの回転エビがため、この長身の渡辺に対してですね、飛びつきのエビ固めをしようという。いや、もうさっきの三角飛びブランチャーというですね、はい、これうちのキャンディーを口とかですね、戦わせてみたい感じもしますよね。なるほどなるほど、すごい奇想天外な、あーいいないいな、こういうのも、おーみたいな、あー今のはね、腕を取ってくるくるっとね、うん、いいもの持ってますよ。どういうのしようというところですけれども、おーこの辺りのルチャ殺法であります。何かですね、蝶のように舞うというのが、ね、まさにぴったりくる。あーこれは一気ワールドに今大田区体育館どっぷりと使っている、そんな一瞬であったんでしょうか。しかしここは元気、そうも言っていられないぞ。前者の選手の意地もあります。さあ1回戦、ああの一木はさっきのね三角跳びの2つが決まってれば、はい、かなり、うん、いい評価っていうかね。そうですね、惜しかったですね、先ほどのね。ああ、今みたいな抑え込みもすごい、あれですよね、新鮮ですね。なんかバラエティに飛んでますね。そうですね、はい、さあ山本さんも一押しのこの一気、おお、この大きな元気ミサイルフィッシャーマンズスープレックスでカウントは2。この辺りのスープレックスも駆使して、とにかくこの多彩な技を見せているこの一気。 IWA ジャパンから単身殴り込んできた。おっと高さ十分、円錐に危ない激気。今のフォームがすごい素晴らしいですね。もう、ね、本当に高子選手にね、うまごうような、うん、綺麗な高さがありますよね。おっと、これだ。いやー、何が飛び出すかわからない一木。いやー、一木もね、この大会で多分株をね、そうですね、上げる人だと思いますよ。ああ、なるほど。先ほどの神林といい、この一木といい、本当にこのダイヤモンドの原石がたくさん散りばみられた今日のジュニアオールスター戦であります。あーこの、あー大回転式のボディアタックは墓穴を掘ったか。うん、ここまではやられっぱなしだった元気が、おお豪快に投げっぱなし。あー危ない危ない、一木かろうじてロープに手が届いた。ちょっと一木攻め込まれているか。うーん、この体格差はいかんともしがたいのか。あ、これもうまい。おっと、このままエビが食べた。危ない。小川さん元気危ないですよ。うん、ねえ、一木の変幻自在の技に元気も、うん、ちょっとペースをね乱されてますよね。あー、この辺りはバックブリーク、今ボールに押さえましたね。あー、押さえたか。カウント3だ。やっぱりちょっと体重差でね、いかんともしがたいですね。あー、最後は9分38秒、片目が止めより赤子のエビサイ選手のフォロー勝ち、ブレをして赤子が元気ピサイ選手決勝戦進出でございます。これで小川さん、決勝はですねシュガー佐藤と元気ミサイの戦いと、そうですね、いうことになりましたね。はい、はい、まあそれにしてもこの2試合ですね、共に負けた方が何か、ね、そうですね、あの評価上げましたよね。そうですね、はい、うん、IWA の参加の意義ありましたよね。そう、素晴らしいですね、はい、そして小川さん、今ですね赤コーナーに先ほどの勝者佐藤がもう
入っておりますので、あ、今石木が、石木はね、涙してますね、はい、いやでも爽やかなんじゃないですか、うん、さあご覧のように先ほどの1回戦を勝ち抜いた佐藤が今赤コーナーリング外で待ち受けているわけであります。このまま決勝戦を行うんでありましょうか。今ゆっくりと今の試合を観戦していたシュガー佐藤、このままやりますよ。そうですね、はい、鉄は熱いうちに打てですから。なるほど、はい、まあこれは元気みさえもですね、2試合連続というハンディがこれありますね。ああ、そして山本小鉄さんが今レフリーとしてエプロンから上がってきました。大歓声であります。おお、小鉄パフォーマンスだ。まあ元気が出るテレビでは名物おじさんという感じでね、数々のまあレフリーでありますとかですね、このもちろん女子プロレス予備校まあこなしてきたわけであります。女子プロレス予備校卒業戦トーナメント決勝戦20分一本勝負を行います。アコナガイアジャパン140パンシュガー佐藤。赤コーナー全日本女子プロレス135パンス元気みさげ。おっとテレフリー山本小鉄、まずはシュガー佐藤が消しかけていった。さあここでやっとゴング、うん、元気がですね今アピールをしている隙を狙いましたよ、シュガーが。そしてレフリーは山本です。ああ豪華ですね、豪華なコンビが揃いましたね、はい、ジュニアオールスターにふさわしいですね、はい、そういう豪華な、うん、特別ゲストっていいんですかね。さあホール、いや本当に女子プロレスと何が起こるかわからないですね。全日本女子の選手とそこを引退した長内草が作った団体の新人選手が、うん、新日本プロレスのレフェリーに裁かれるんですよ。なるほど、いやもう信じられないですね。オープンマーケットですよね。そうですね。おこの辺りもうまい須賀佐藤が、佐藤の方がやっぱりリズムな攻撃がうまいですから、はいはい、2試合連続のハンディがあるのか元気。いやもうこれはね同じ条件ですよ。なるほど、はい、逆に2試合続けてやる方がいいかもしれませんよ。なるほどね、はい、元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメントの決勝戦はガイアジャパンシュガー佐藤と全日本女子プロレス元気みさえのこの決勝戦ということになりました。小鉄レフリーもこれは嬉しいんじゃないですかね。そうですね、卒業生たちがこうやって目の前で試合をするということで、まあ、もちろん親心といった意味でね、はい、見守っていながらこのレフリングをしているんじゃないかと。しかしレフリーの存在感やっぱすごいですねこれはおっと逆エビ固めで、あ、小鉄さんが今今何でしょうかね、この元気にもっと絞れみたいなことをですね言ってますよ。まだまだこんなもんじゃ甘いぞと、まあ、もちろん教え子たちですからね、こういった厳しい目を持っているわけであります。ロックレイクを今のところが出ようというところ、長身を利した攻撃は元気にさえ髪の毛を掴んで対角線投げ捨てていった。ああこの後にスクールボーイうまく返していくが、おっと小鉄レフリーはカウントを取らない。今肩を打ったんですかね。なるほど、なるほど、小鉄レフリーはカウントを取らなかった、うん、お両足を掴んで、うん、あギブアップか、ギブアップを狙おうというところか。リング中央であります、逆肩エビ固め、これは
体を横にして今なんとかサードロープだというところ、根負けしたのか佐藤。もう一度髪の毛を掴んで現状のやっぱり同期にはこういう攻撃する選手いませんから、やっぱり元気もやりにくいんじゃないですかね。なるほど、得意のアトミックドラッグ。ここで形勢を逆転しようというところか。元気ミサエ、もう一発いくか。佐藤がうまく返した。この辺り体の体重移動は非常にうまい佐藤。おっとボディアタックをバッチリと抱えて、先ほどのフィニッシュホールド、バックブリーカーはどうか。カウント2。お互いロープに振り合った。もう一回狙うのか。あーこれもねうまく返していったシュガー佐藤。流れるような攻撃になってきました。さあどうか。カウントは2。あー佐藤の方のですねエプロンサイドには神林もね見守っているわけであります。ミサイルキックだ。さあ決勝戦どういったことになるんでしょうか。元気の予備校出身のこの4人、頂点に立つのは果たしてシュガー佐藤か元気ミサイなのか。それを裁くのは校長でありました鬼軍曹山本小弟子さんであります。ああうまい。高さ抑え込みどうか。やっぱり本当の基礎を教えてくれたのは山本小弟子さんですからね。はい、はい、ん、あーこのエルボーはかわされた。ドマックに一発キックを叩き込んでおいて、シュガーかかと落とし、この辺りも調子よりした攻撃。まあ、元気が出るテレビのオーディションで、はい、実は JWP もこの元気に再生を指名したんですよね。あーそうなんですか、確か複数の団体が名乗り上げて、まあ、最後に、まあ、渡辺さんは全場を選んだんですけども。なるほどね。もし彼女が JWP に入ってくれていたらまたどうなったのと考えるとまたそれも面白いですよね。なるほど、やはり山本さんこの長身がやっぱり当初から魅力を感じました。いや、やっぱりもう総合的に全て、渡辺美沙絵選手が一番上回ってたという感じはそういう時ありましたね。なるほどね。あーこの辺りもパワー殺法か。対角線をうまく使った。さあここまではどちらが勝つか全く予想がつかない展開。この辺りの摩天楼殺法が対角線を利用して非常にダイナミックに決まっていく。ビッグマッチにはうってつけのこの攻撃でありますが、シュガー佐藤グリッチで返していった。カウント2。さあ両選手に何かカスを入れるように山本小鉄さんが激を飛ばしたように、そんな一瞬でもありました。カウント2で跳ね返していった佐藤。しかしちょっとそのダメージは残っているか。うまくかわした。この辺りは百戦錬磨のガイアの、おっとこれも佐藤選手の得技ですよね。はい、あのさっき肩パターンになってきましたね。ああ、おこれは早くる。おおこのまんまバックブリーカー2階から落とされた、そんな感じであります。シュミット流バックブリーカー、もう一回いって、おっとものすごいハイアングルバックブリーカー。危ない危ない、佐藤危ないぞ。超ハイアングル元気ミサイルバックブリーカー2連発。小川さん、はい、まあ4人の頂点に立ったのはまあ王者全日本女子プロレスに入ったこの元気ミサイルだったわけですけれども、どうですか今の試合。はい、今日は勝ったけどもね、まだ4人がライバルでね続けてもらいたいですよね。はい、そうですか、はい、山本さん、まあ JWP にはですね、はい、この出身の選手はいなかったわけですけれども、はい、どうですかこの4選手。ああ落としてしまった、はい、ものすごくやっぱり幸せだなと思いますよね彼女たち。幸せ、あ、あ大丈夫ですかね。お今、あそして山本さんがね、山本小弟子さんが今ちょっとそのまな弟子を気遣うこの光景は非常に微笑ましいわけですけれども、ひどいことしますね前場の本当ですね、選手は。手荒すぎる。
まあいずれにしてもですね、あ今ね小鉄さんが両者に声をかけたわけであります。あ小鉄さんが、それでは見事優勝いたしました元気ミサイ選手に、元気が出るテレビ女子プロレス予備校校長山本小鉄様より表彰状でございます。表彰状、元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント優勝、元気ミサイ。あなたは東京体育館で行われたシュガー佐藤完売し元気ミサイ一期4人出場の元気が出るテレビ女子プロレス予備校生卒業トーナメント激戦を勝ち抜き見事優勝されました。ここに表彰状とトロフィーを送り、その栄誉を永久に耐えます。平成8年5月18日元気が出るテレビ女子プロレス予備校校長山本です。いや今山本さんからね渡されましたけれども、なんとも小鉄さんだと思います。なんかこの表彰状の読み方といいましょうか、はい、なんか怒ってるみたいですね、はい、さ与えるというよりもいやそれにしてもこれ元気ミサイとしてはね感無量でしょうね。小鉄さんから表彰状を渡されて、あ何かこの校長の激でですねこの中を取り持ったそんな感じがします。おっとマイクを握った、元気が出るテレビの出身のみんな小鉄さん、自分たちまだまだですけど、みんな夢を叶えてプロレスラーになってこうして今同じリングに立つことができました。これもみんな元気が出るテレビと小鉄さんのおかげだと思ってます。皆さんでみんなでお礼を。ありがとうございました。大田区体育館割れんばかりの大拍手であります。感動的なシーンでありました。元気が出る予備校出身の4人がね、私たちもここまでなりましたという、はい、まあ何か結果報告のようなね校長先生にそしてお礼の一礼をしたわけであります。あなんか小鉄さんが非常に鬼の目にも涙じゃないですけれどもね、嬉しそうな表情を見せましたね。あ小鉄さんがマイクを、今日大変ありがとうございました。元気のテレビ予備校生、各団体にですね、こういうふうに、散っていったんですけど、多分ラベル式を燃やしてですねこれからますます頑張って将来これから2、3年後にはですね名弁では取れるんではないかと思います。また今日ですね、他団体の新人の選手たくさん、激戦を繰り広げています。これだからおそらく将来女子プロを背負って立つ選手が出てくると思います。男子プロレス同様よろしくお願いします。ありがとうございました。小鉄さんはですね、ある意味この女子プロレスの非常に良き理解者である自分も持ってますんでね、はい、まあ非常に今の言葉というのは、はい、あのお客さんに訴えるものがあったんじゃないでしょうか。今度はタイトルマッチでね、またレフェリーさばいてもらいたいですね。そうですね、この4人でね、はい、というわけで元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント優勝は元気ミサイに決まったわけであります。元気が出るテレビ女子プロレス予備校卒業生トーナメント、戦い抜きました4選手にお越しいただきました。まずはトーナメントを制しました元気ミサイ選手、まずはおめでとうございます。ありがとうございます。今大会振り返ってみていかがでしたか。本当に元気が出るテレビ出身の4人が同じリングに立てることなんて本当に貴重な体験をさせていただいて本当に嬉しいですね。そして惜しくも決勝戦で敗れましたが、素晴らしい試合を、見せてくれましたガイアジャパンのシュガー佐藤選手、いかがでしたか。負けたことが悔しいです。じゃ
ちょっと前を失礼します。決勝戦ご覧になって、お二方いかがでした、いかがでしたでしょうか。やっぱりすごい勝ったです。はい、やっぱりまだまだ実力に差がついているのが分かりましたので、これからはもっともっと努力をして早く追いつきたいです。はい、それではですね、失礼しました。決勝戦を戦い抜きました元気美咲選手、そしてシュガー佐藤選手にこれからの抱負を一言ずついただきたいと思います。まずは佐藤選手。今度は絶対優勝できるように、あと自分らしさを出せるようにしたいと思います。続きまして元気選手。また4人でやりたいんで、今度またお互いに成長して強くなってやりたいんで、自分もっと頑張ります。はい、これからの活躍を期待します。第6試合はジュニアアイドルフェスタ、総3団体のアイドル選手が揃いました。まずは赤コーナー、全日本女子プロレス深川由美、 JWP 元谷かな子の両選手です。まず深川選手、アイドル中のアイドル深川選手はこのジュニアオールスター戦をどう捉えていますか。今までのオールスター戦はトップの方たちの大会だったと思うんですけれども、今回自分たち若い世代の大会を開いていただくことができて大変嬉しく思います。はい、元谷選手とのタッグ、そして八木中山選手との戦いは非常に新鮮ですが、はい、この3人とはシングルやタッグで対戦したことがあるんですけど、この組み合わせは初めてなんで今から楽しみにしています。前場に深はありを見せたいですね。はい、頑張ります。はい、続いて元谷選手、 JWP21 世紀の星、元谷選手にとってジュニアオールスター戦にかける抱負をお聞かせください。こうして全団体の若手選手が集まって試合をするのは初めてなんで、とても緊張してるんですけども、それをいい方向に試合で出せたらいいと思っています。はい、じゃあ頑張ってください。青コーナーは実力派アイドルコンビ、 JWP 八木ひろみ、 FMW 中山香織両選手です。それではまず八木選手、出場最年長八木選手にとっては最初で最後のジュニアオールスター出場ですね。アイドルと呼ばれるにも申し訳ないんですけども、今日は頑張りたいと思います。JWP のジュニア最強として、またリーダーとして何を示したいですか。自分に限らず、JWP の選手は試合で結果を出してくれると思うんで頑張っていきたいと思います。はい、続いて中山選手、FMW のニューヒロインを目指す中山選手、ジュニアオールスターでは何を見せたいですか。自分らしさが出るように頑張りたいと思います。それ対戦相手の深川元也、そしてパートナーの八木各選手に対する印象を聞かせください。八木選手とは初めて組ませていただけるので、いろいろ連携とかを出して頑張りたいと思います。はい、それでは頑張ってください。JWP 元谷かな子、全日本女子プロレス深川由美組の入場です。
第5試合ジュニアアイドルフェスタ20分一本勝負を行います。青コーナー JWP130 パウンド八木ひろみFMW130 パウンド中山たおり。赤コーナー JWP132 パウンド元谷かなこ。全日本女子プロレス110パウンド深川ゆみ。レフェリー村山大地。さあ前半戦のメインイベントと言っていいでしょう、ジュニアアイドルフィエスタ20分一本勝負。山本さん、はい、この4人、はい、素晴らしいですね。素晴らしいですね、もうカメラ小僧の皆さんお待たせいたしましたって感じですね。シャッターチャンスバシバシですよ、これ。小川さん、はい、このなんと言うんでしょう、明日を担う綺麗どころ4人。そうですね、それでレグリーとリンガーナが自ら勝ってみたというね。なるほど、そんなことがあっていいんでしょうかというぐらいのね。僕は聞いてますよ、千葉さん、そんなことは。なるほど、なるほど、まあ、直径内容の試合ですね。なるほど、あまずはこの八木ひろみが赤コーナー、そして青コーナーに中山香織。おっと、おヤギ、そして中山は共にプランチャーは自爆か。あ、そして逆に今度は元谷と深川、深川が飛ぶのか。まずは元谷が行った、飛距離十分、深川が飛ぶのか。ニュートラルコーナーか。あー、美しいぞこれは。いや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 、やっぱりこのジュニアオールスターの花ですね。花がありますよ、やはりね、はい、ちょっとヤギは苦しい表情を見せたか。ヤギ選手も今回はその実力白昼したやっぱり対決をするのか、それとも、はい、まあ、こういったところに入れるのかということを考えたんですけども、なるほどなるほど、あえて今日はやっぱり綺麗どころはタックに入れたということですね。八木選手は最年長なんで敬意を表して最後に入れました。そうですか。まあとはいえですね、現在の JWP のねジュニアのチャンピオンですから、まあ当然その辺の貫禄はね見せてくれるんじゃないか、そんな気がしますけれども。さあ一方のこの元谷と、そして FMW の中山。元谷はね非常に足の長い選手ですよね。元谷はあの手足が長いことをですね自ら非常にこの意識しているようなね、最近のファイトが目立ちますよね、はい、あの水着もそうですよね、足が長いというイメージがありますよね。そうですか。元谷はあの最近あの明確にあの長谷川早紀江選手を尊敬してまして。なるほどなるほど、はい、まあ、あのちょっともうすこ、まあ、1、2年前はもっとあの似てたんでね、うん、ファンからこう似てるって言われてたんですけど、最近ちょっと長谷川さん引退されてからかなりご意識するようになりましたね。今日は実は長谷川早紀江さんも来る予定だったんですけど、実は緊急入院してしまいまして。そうなんですよ、あの首がしびれてしまいまして、まあ、ちょっと重症なんですよ。はい、で今大阪の病院入院してますんで。どうですか、それはとても心配でしたからね。本当は第2の長谷川を先をね探す大会にしたかったんですけど。なるほど、はい、なるほど。まあそういった意味ではこの元谷もね、まあとにかくこの長谷川に憧れて、はい、長谷川を目標としてねこれまで頑張ってきたわけでありますけれども、だから元谷選手はやっぱり21世紀のね、まあ、まだ若い選手ですから、はい、うん、JWP 楽しみですよね、21世紀の。そうですね、はい。山本さん、最近のこのでも元谷のですね、はい、闘志あふれるファイトっていうのはですね、ですね、山本さんも見ていてどうですか。いや、もう思わずにんまりって感じですね。あの先日も6人タッグで、デビル正美あたりと絡んだんですけども、はい、もう遜色ない戦い見せまして。なるほど、はい。まあ、この元谷の場合は JWB の若手の中でも一番若くて、はい、まあ、一番デビューも遅くてですね、はい、まあね、この大丈夫なんだろうかみたいなことが ね、デビュー前は言われたんですけれども、キューティー鈴木なんかもデビューが遅い方だったんですよ。なるほど。でやっぱりこういうあのなんていうんですか、運が強い、なおかつその本番に強い選手がいるんですよね。さあそしてリング上深川由美が出てきました。深川は割と関節なんか意識する選手なんですよ、うん、だから膝十字とかアキレス腱とかやっぱりこういう脇固めなどをね、結構意識的に使ってるんですよ、うん。これは中山がうまい。中山選手も体操をやってたということで、はい、警戒ですよね。ま
そして親子2代のね、はい、プロレスラーですから、この血の方もですね非常に、はい、父親はねプロモーター、お母さんは元水田ボール世界チャンピオン、はい、完璧な血筋、はい、あともう一つ、まさにサラブレッドですよ、はい、4人のうち3人が150センチちょっとの選手なんですよなるほど、なるほど、元矢が一番これ長身ですか、はい、なかなかファンの方は気遣いなんですけど、 JWP の新人グリーンの中で元矢が一番背が高いんですよね。そうですか、そうですか、あ、くじみよりも高いですか、元矢の高いですよ。このヤギと深川の絡みマニアックですよねこれは夢の対決、はい、実力ではもうヤギ選手遠く及びませんけども、これ夢の対決ですよ。そうですか、あ、そして膝十字だ、ヤギの柔道仕込みの膝十字を食らったこの深川、もんどり打って今サードロープに手を伸ばした。今深川選手があのロープブレイクにこう手を伸ばすところが、あの蝶がね、蝶がこう羽をこう固めたってね、パタパタっとしているような、はい、先日は私も思わずやられてなんぼと言ってしまったんですけれども、このやられっぷりのですね、いいですよね、今日はすごい激しいですね、やられっぷりのこの深川の何とも言えない持ち味になっているわけであります。ゴフケがゴフケが、実は深川の方が身長が1センチ2センチ大きいんですよ、ヤギよりですか、はい、あ、そうです、それは意外ですね。あ、このドロップキックは見事顔面を捉えていった、今日は前場いつも背負ってますからね、はい、まあ、当然深川としてもですね、タッグのベルトを持ってるわけですから、はい、チャンピオンですから、 JWP のチャンピオンと、チャンピオン同士の対決ですね、前場のチャンピオン同士のジュニアの明日を見な、まさに団体対抗戦であります。おっと、このブリッジでスルッと抜けていくヤギ、さすがであります。しかしうまく、これは連携だ、お、元谷深川の夢の連携ヘッドバット。今深川もちょっとね付き合ってこう首をぐるんぐるんと獅子舞のように振っていましたけれども、会場がどっと沸いた夢の連携殺法でありました。さすがの八木もね、ちょっとおーやられたぞといったそんな表情を見せました。さあ今度は JWP 同士の対戦、この辺りも流れるような、ちょっと早いですね。どうですか、この深川元矢の連携というのがですね、でも連携取れてますね、やっぱ相当チームらしさが出てますよ ね、 なんかね、練習積んだんですかね。そうですか、さあ今度は八木と中山の連携だ。あ、この山本さん最近よく見せるこの、はい、元矢のですね、はい、この髪の毛、はい、これはですね、獅子舞のように振り乱すヘッドバット、レンジ式ヘッドバットと言ってまして、ははは、なんかクロスショップのようにも見えますけど、そうですねこれは元矢、当然オリジナルですよね。元矢オリジナルですね、ヤギー起きろ、 JWP 同士の対決ですね、はい、やっぱり単なるアイドルで終わらせないところがいいですよね。そうですね、はい、いやもうどうしてどうして実力がね、はい、この技と技の攻め合いですよね、ここまではね。おお、今のエルボーも激しいですね。激しいですよ、ヤギ。さあ、なだれ式、なだれ式一本背負いをこの元矢かな子に見舞っていくのか。ああ、そしてしかさず腕ひしぎ逆十字、上昇パターンですね、ヤギの必勝パターン、一撃必殺の、これ深川のカットもいいですよ。あ、どうですか、これ深川と八木のですね、今睨み合いを見てますとですね、今後の展開、山本さん、そうですね、何かありそうですよこれ、はい、さらに挑戦してもらいましょうか。おっと、当たりも本当にうまい八木、やはりこの中に入ってきて八木のね切れ味というかですね、カミソリのようにこのスパッと入る関節技が非常に目立ちますね。あと中山選手がね、これ目立たないようで意外と着実な動きをしてるんですけ ど、 なるほど、あ、ここはねちょっとボディアタック誤爆。さあこちらもね FMW、 まあ先ほどの神林がいいところを見せましたから、はい、中山もですねこれは一気にアピールしてほしい。これうかうかしてると神林もね、そうですね、変わられちゃいますからね、ダブルでのブレーンバスターから、あ、これは対角線を利してニュートラルコーナー、2人が上がっていく、こちらも夢のスープラトンはちょっと時間がかかりすぎたが、逆に、あ、深川と元矢のこちらもお互い蝶のように舞った連携プレーであります。
さあロープに振って、さあこれも持ち得意技、飛びついてのエビが飛びはカウント2。かつて中山選手はお母さん、はい、ここでこの大滝体育館で何度も 3WA の防衛戦やってるんですよ。で子供の頃から彼女見に来てましたからね。なるほどなるほど、まあ、そのお母さんの現役時代は当然生まれてませんけども、はい、まあ、お母さんお母さんと言われてますけれども、そのお母さんは星野美代子選手、はい、そうです。まあ、お母さんも美人レスラーといってね、まあ、当時にぎわしたわけですけれども、美貌と実力を兼ね備えたそのお母さんの娘であります、この中山。これはね、中山選手はお父さんになんですよ、どっちかというと。なるほどなるほど。でもこの美貌はですね、この女子プロレス界ではですね、はい、もう 1,2 を争うものありますよ。あー、ヤギがうまくゴロに入ろうというところ、あー、フィッシャーマンズスープレックス、深川の体が指なりに綺麗にブリッジ、しかしカウント2。最近深川はですね、試合をやるたびに深川のベストマッチだって言われることが多いんですよ。なるほどなるほど、はい、どうしてどうして最近は結構投げっぱなし豪快、中山豪快な投げっぱなしだわ。10分経過、10分経過。どうでしょう、中山もですね、この4人の中にあってはパワーさん、おーっとすごい垂直落下ですよ、今の。今の効きましたよ。そうですね、ちょっとヤギのアウフリートしている、ヤギが持てやと場外でやり上がっているし、そうし得意技のムーンサルト、あー、しかし深はさすがに打たれ強いか、あれほどの垂直落下ジャーマンを送ってもまだまだ立ち上がっていく。あスピードがあったぞ、今のボディアタックはどうか、危ない、カウント2で返していく深川。中山と深川の攻防であります。これは目が離せないぞ。おー、ツープラトンか、ダブルインパクト式の何でしょうか。あー、しかし元矢がうまく、あー、綺麗に丸めて、あー、しかし八木が、カウント2。おお、すごい、八木の超ド迫力ミサイルキックが、深川グロッキーか、そして重量感あるムーンサルトは膝のあたりに寄った、膝のあたりを直撃した深川、大丈夫か、ムーンサルト2連発、中山香織ムーンサルト2連発、カウント3、中山香織選手の勝ち。ヤギのフォークキックで決まっちゃいましたね。いやー、しかもですね、意外や意外、深川が3カウント取られましたよ。中山のね、ムーンサルト2連発も、タイミング良かったですね。はい、11分18秒、片エビが止め、FN 秒、中山と後ろ勝ちでございます。中山の、そしてヤギの空中殺法に激震しました。ジュニアアイドルフェスタ、勝利を飾りました。FMW 中山香織選手、そして JWP 八木博美選手にお越しいただきました。まずはおめでとうございます。今日対戦しました、深川元矢組、振り返ってみていかがでしたか。なんか全然リングの上に上がったらもう目つけとか全然違って、なんか圧倒されてしまいました。八木選手、自分もすごい圧倒されてしまって、いや気持ちで負けてしまったんで、いやもう一回当たりたいですね。初めて組んだとは思えないぐらい息が合っていたというか、かなり、練習は積まれたんですか。いや連携とかいろいろ考えたんですけれども、もう全然うまくいかなかったんで、すいません。すかされるのが多かったんで、でも結構いろいろ話し合いで決めたりとかしてたんですけど、結局連携が、そうです、一つ二つですか、うまくいったのがあとダメでした。それじゃあこれからの戦いに向けて抱負を一言ずつお願いします。頑張ります。そうですね、ジュニアの試合でこういう機会がなかなかないんで、どんどん、当たっていけたらなっては思いますけど、はい、頑張ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。JWP 元谷かな子選手、そして深川由美選手です。惜しくも敗れてはしまいましたが、今日の試合、相手ヤギ中山組はいかがでしたか。タッグで即席で決まったタッグだったんですけど、すごい連携とか、連携っていうか、なんか息が合ってて、向こうもこっちも
少し考えてたつもりだったんですけど、はい、なんかすいません。本谷選手いかがでしたか。やっぱり八木沼さんの関節はすごいというところを見せつけられました。カットとか入ったり入られたりしたんですけど、連携でももう少し出せたらよかったなと思いました。これからもまた新たな戦いが始まるわけですが、一言ずついただきたいと思います。今日は負けましたけど、次また絶対また当たらせてもらって、今度は自分ホール取りたいと思います。同じです。同じ失敗を二度としないように次の試合に向けて頑張りたいと思います。はい、活躍を期待しています。ありがとうございました。